痛くて寝たきりとか痛くてこう車椅子に乗ってる方たちを日本中から当時探して2000人以上治したら医者の方から声かけてくるような気がしません？なんかわかります？言ってること。寝たきりだった人が歩き始めるわけですから、じゃあもう2000人治そうって決めたんです。そこからスタートしよう、ね、で日本中で探し始める。当然北海道にもいたから北海道に来たんです当時、ね、で約3年間はずっとそんなことやってて大体2000人超えたんですね。で3年経って2000人だから超えた時点でやっぱりお医者さんたちが声かけるんですよ。で佐賀先生ってなんでこんな人歩けるようになるんですか、うちの病院にも同じような症状の方いるから見に来てほしいって頼まれるんですよ。でお金もらうわけにもいかないからご飯ごちそうして寝るぐらいな、夕飯を持ってねとか言うから行くわけですね病院で。その先生はでやっぱり寝たきりの方いて治療してそこで座れるようになったり次の日退院できたりするんですよ、ね、でそうするとねびっくりするんですよその人は。やっぱりであの説明するんですよ、何体に何が起きてるかって全部説明して、あ、なるほど。